皆さんこんにちは、安倍氏です。今回はこちらの本棚紹介をしていきます。ミステリー小説の文庫本がずらっていう感じの本棚なんですけど、こんな感じですね、うん、で今部屋のね模様替えというか本棚を増設していて、でかい本棚から文庫本をねこちらに移して、ちょっとね本棚でいい感じにしたいなと思ってね、今わーってやっているところです。で今後こちらの本棚も結構動いていく可能性もあるんですけど、現時点での本棚の様子ということでちょっと整理したので、こんな本並んでますみたいな紹介をねバババッとしていこうと思います。ちなみに先日ミステリー文学の本棚チャンネル3周年記念日をね無事迎えることができました。ありがとうございます。その3周年目がね2月28日だったんですけど、その3周年を迎えての初めてのね動画がこちらのね動画になりますので、皆さんぜひチャンネル登録高評価よろしくお願いします。こちらの本棚なんですけど、色っていうとねアッシュブラウンっていう風になっていて、1個2000円ぐらいの本棚です。概要欄にリンク貼っておこうと思います。ナチュラルな色合いの本棚で、結構値段もお手軽でたくさん入るので、いくつも同じ本棚を買うっていうね今感じになってますね。一番上から紹介していくと、ここはね新本格ゾーンということで、あやついさんのね作品をまず並べています。十角架の殺人です。あやついさんの館シリーズの第一作の作品、十角架の殺人はね本格ミステリー好きだよっていう方はね読んでほしいです。紹介がねちょっと硬いんですけど、はい、ちょっと固めにねやっていこうと思います。シリーズ第二作、水車館の殺人。あ、ちなみにこのあやついさんの館シリーズの表紙には隠しドクロが隠れていて、十角架の殺人は月のところにドクロですね。水車館の殺人はここにドクロが隠れてます。川にいましたね。こんな感じでちょっと表紙もね面白いっていう。で第2弾の水車館の殺人で、本当はここに第3弾の迷路館、第4弾人形館、そして第5弾の時計館の殺人が間にあって、で飛んで黒猫館殺人ですね。いやこれもね本当にびっくりしましたね。内容はほとんど喋れないんですけど、すごくね驚きました。で暗黒館の殺人ですね。この暗黒館の殺人が 1,2,3,4 ですね。 1,2,3,4 で1個の作品、分厚い。一作一作ねすごい分厚いんですけど、1週間愛辻ゆきと生活みたいな感じで長期企画で読んだ作品です。でびっくり館の殺人が来で、第9作品が鬼面館の殺人ですね。こちらね最近読んだんですけど、これが今出てる館シリーズの一番新しいやつ、一番新しい作品で、この表紙に書かれているような雪のクローズドサークルっていう作品ですね。いやー館シリーズはね、あやついさんの独特の世界観っていう感じの、そういった雰囲気を思う存分感じる作品になってるので、この後ねそう10作目がね出るっていう風に言われているので、それがすごくね楽しみです。続いては霧越亭の殺人ですね。あ、こっち下巻ですね。上巻下巻、はい、こんな感じです。あ、ちなみになんですけど、この本棚だいたい読んだ本と読んでない本が半々ぐらいだと思います。積読と既読が半々ぐらいの本棚っていう感じですね。で、あやついゆきとさんのアナザー、これも下巻上巻ってなってる。上下上を下巻で、こちらはねエンタシホさんの表紙ですね。さっきの霧越亭の殺人もねエンタシホさんのね表紙で、いやいいですね。で続いてが最後の記憶、これは確か1週間あやついゆきと生活の中であやついさんの作品購入したいなと思って、でこのね表紙が気になって購入した作品でした。ホラーなのかなっていうね、ちょっと読むの勇気いるかなっていう作品かなと思うんですけど、こちらもねまあ積読なのでここにね並べてます。続いてどんどん橋落ちた、こちらはね読んだ作品で読者への挑戦状とか書いてあるんですけど、こちらは短編になっていて、いやこれもね面白かったですね。これでかい帯のカバーなんですけど、こちらは短編集で、あやついさんの作品はねここまでです。これ並べてみたら意外とね、あこんなもんかというか、もうちょっとね持ってるかなって思ったんですけど、文庫だとねこのぐらいですね。続いてはアリス川アリスさん月光ゲームですね。こちらアリス川さんのデビュー作となっています。火山が噴火してクローズサークルになっちゃうっていうやつです。これもね面白かったです。学生アリスシリーズって言われている作品で、そのシリーズの第1作です。で孤島パズル、こちらも学生アリスシリーズの第2作、江上シリーズの作品ですね。
はい、女王国の城ゲということで、これ上巻がない、上巻がないですね。これは全部同じシリーズ作品になっていて、で続いてきました、アリス川アリスの密室大図鑑ですね。アリス川アリスデビュー30周年記念復刊ということで、こちらのね表紙の絵を見てほしいんですけど、ちょっと帯とかかかっちゃってるんですけど、ミステリー作品を紹介しているブックガイドなんですけど、それぞれの作品がこんな感じのイラスト付きで紹介されてるっていう、すごくね面白い本です。密室大図鑑っていうぐらいなので、密室ミステリーがねもうどんどん紹介されてるっていうブックガイドなんですけど、いやー全部読みたくなるっていうね、そんな感じの一冊です。こちらは草原推理文庫ですね。あとアリス川アリスさんの作品だと日村秀夫シリーズですね。そう、一冊もないんですけど、国名シリーズはね今ずらーって読んでて、モロッコ水晶まで読んでますね。金田金貨とかはまだ読めてないんですけど、そっちもね気になるし、捜査線上の夕映えっていう新刊、そちらもね日村秀夫シリーズの最新作長編で出てるんですけど、それもねすごく気になってます。で続いてが倉地純さんの星降り山荘の殺人ですね。いやこれもねすごいお気に入りの面白いなって思う作品で、でもこのね表紙の感じとかタイトルの感じとかからして、これ見ただけで読みたくなるっていう感じのね表紙になってます。ことあるごとに動画の中で紹介してきた作品なんですけど、雪のクローズサークルだし、読者への挑戦上だし、本当におすすめです。折原一さんの盗作のロンドですね。なんか作家さんの話みたいな感じだったと思うんですけど、確か今新装版がこちらの作品出ていて、それすごく気になっているんですよね。新装版で再読したいなっていう感じです。西村京太郎さん殺しの双曲線、これはあれです、そして誰もいなくなったオマージュ作品ですね。これも雪のクローズサークルでホテルに閉じ込められてしまうみたいで、一人また一人みたいな作品なんですけど、これもね面白かったです。ちなみにこちらも旧版で、新装版のやつね欲しいなって思ってて、ちょっと古いんですけど、はい、殺しの双曲線です。阿比古武丸さん殺戮に至る病ですね。多分ご存知の方も多いかなっていう作品なんですけど、あのタイプの作品ですね。個人的にはねちょっとグロテスクな描写が結構過激な作品なので、そこがちょっと苦手だったんですけど、そういうの全然大丈夫ですっていう方はね、しかも本格ミステリー好きですって方はおすすめっていう作品ですね。一回読み終わった後にもう一回再読したくなるっていうタイプの作品です。続いてミステリーアリーナ、多重解決ミステリー的なやつで、ちょっとね付箋が貼ってあります。島田総司さん先生術殺人事件改訂完全版、以前名作を読もうシリーズの中で読んだ作品です。これはねネタバレ前にぜひ読んでいただきたい一冊っていう感じで、最初の方読みづらいなって思う描写あるかなって思うんですけど、これはねぜひぜひネタバレ前にっていう作品です。で島田総司さん違法の騎士、これは積ん読ですね。先生術殺人事件読んだので、こっちもね読んでいきたいなって思って、改訂完全版ってなってる、そういう版でちょっと集めていきたいなと思って、これはまだ積ん読です。はい、続いて篠尾正幸さんハサミ男、今からもう1年以上前、いや2年前ぐらいに読んだ作品なんですけど、これもねこれもねってほぼ内容をねお伝えしてないっていう、以前長期企画やっていて、その中でね読んだ作品でハサミなんですよね。そうハサミ、二度読み必至ミステリーです。はい、という感じで1段目をねざーって紹介してみました。あやついさんの作品とかから始まって、アイス川さん、倉地純さんとかね、定番作品がね結構多いかなっていう感じのゾーンです。アイス川アリスさん国名シリーズねちょっと欲しいなっていうのと、この館シリーズのちょっと穴が開いてる部分を購入して埋めていきたいっていうね、ずらっとね館シリーズっていう感じで揃えたいなっていうのはあります。島田総司さんのね見たら生きようシリーズとかもね、まだまだ読みたい作品がたくさんです。続いては2段目、1段目紹介してきて今更っていう感じなんですけど、今まで聞いてきて分かる通り、ただ本棚を見ながら、あこんな作品あるねとか、これは読みたいけどまだ読んでないんですよねみたいな、結構ふわっとした本棚紹介なので、作品紹介とかじゃないので、しかもねちょっと長く語るので、お仕事されてる方お仕事したり家事をしながらとか、作業用動画としてこちらの動画をね使っていただけたらなと思って、割とふわっとねゆるく語ってます。はい、というわけで2段目はね最初ずらっとお見せするとこんな感じですね。まずは岡島ふたりさん 99% の誘拐、タイトルの通り誘拐小説ですね。岡島ふたりさんの作品って誘拐
を扱った小説が多いみたいで、でその中でも結構おすすめですっていう感じで紹介されていることが多くて気になってたのでこちらを読みました。結構昔の作品なんですけど、なんか IT 系のね話とかも出てきて、当時の最先端っぽい感じが出てきてて、ちょっと面白かったです。そのハンコはコンピューターによって制御されとかね書いてあって、はい、そんな感じでした。で続いては井上美人さん、ラバーソウルです。これはねすごい良かったです。ストーカー視点で描かれるミステリーというかサスペンスみたいな感じなんですけど、主人公がすごく嫌われてるというか、でストーカー視点だからそういうの苦手だよっていう人も読んでてね辛いかなって思うかもしれないんですけど、最後まで読んでほしいっていう作品です。ラバーソウルってビートルズのねアルバムのタイトルらしくて、ショータイトルとかもね関連した小タイトルになっていて、これはおすすめです。面白かったです。続いて京極夏彦さん、産めの夏、はい、来ました。百鬼夜行シリーズ第一作の作品、これもね面白かったです。古本屋店主の主人公っていう感じなんですけど、なんか出てくるキャラクターがねみんなすごい面白いキャラというか、いやいいんですよね。京極夏彦さんといえばっていう感じでね、こんな感じですごく分厚くて長いんですけど、やっぱり読んでみたらね一気読みだったっていう、そんな感じの読書でした。新しい版の表紙のイラストの版なんですけど、この新しいバージョンで集めていきたいなと思って、次ね毛量の箱が控えていて、ちょっと欲しいなと思ってまだ購入できてないっていう、揃えたらねもう一気読みしたいですね。続いては辻村瑞希さん、冷たい校舎の時は止まる、上下巻で、ここの校舎がくっついた感じの表紙になります。合わせるといいですね。これも上下巻でね両方ともね結構分厚い作品なんですけど面白かったです。ヒーローっていうね章が確かあるんですけど、その章がね個人的にはすごく好きでした。本当にタイトル通りのことが起こってしまうというか、結構な人数の学生が校舎に閉じ込められてしまって出られなくなってしまうっていう、クローズドサークルもののミステリーです。で続いて薬丸岳さん、天使のナイフ、バリバリの社会派ミステリーっていう感じで、第51回江戸川乱歩賞受賞作です。読み終わった後にあーってなるというか、うまく紹介できないんですけど、こちらのね作品を読んだきっかけが高野和明さんの13階段っていうそういった作品があって、その作品つながりで読んだ作品ですね。ちょっと重たい話なんですけど、社会派ミステリー好きだよって方にはぜひおすすめの作品です。続いては松岡圭介さん、シャーロックホームズ対伊藤博文、個人的にすごいヒットした作品で、シャーロックホームズってなってる通りホームズ作品のパスティッシュ作品になってます。歴史ミステリーで、大津事件っていう実際にあった事件なんですけど、その事件をテーマにした歴史ミステリーです。そう、ここにもね史実大津事件に挑むホームズっていう風になってて、実際に起こった事件とかに登場するミステリーすごく好きなので、これもね面白かったです。はい、ちなみにこちらの作品の第2弾みたいな感じでアルセーヌ・ルパン対明智小五郎みたいな作品も出ていて、そちらもね最近読んだんですけど、ルパンと明智小五郎みたいな、ルパンファンと明智小五郎ファンの方にはぜひ読んでいただきたいなっていうようなすごいね作品になってました。続いては、オンダリックさんの3月は深き紅の淵を、こちらは不思議な本が登場するミステリーです。幻想的というかすごくね不思議な雰囲気の作品だったんですけど、そういったテイストの作品好きな方はねぜひおすすめですね。ちょっと難解で分かんなかったんですよね。だからもう一回ねいつか読みたいなと思って、確かシリーズ作品というか世界観を共有している作品が他にも何作品があるみたいな噂を聞いていて、そういった作品をね多分全部読んでいけば理解できるのかなと思って、いつかまた読み直したいです。で歌の翔吾さん作品、死体を買う男ね、あちょっとね順番前後しちゃうんですけど、葉桜の季節に君を思うということ、こちらも歌の翔吾さん作品で、こちらをまず最初に読んで、そう歌の翔吾さんの作品面白いってなって、それでこちらの作品は視聴者さんおすすめの作品だったの で読んで、江戸川乱歩と萩原朔太郎文豪登場みたいな、まあ、そんな作品だったと思うんですけど、確か実際の文豪とか歴史上の人物とか出てくる作品好きなので、これもね面白かったです。はい、で密室ゲーム大手飛車取り積読なんですけど、この2作品が面白かったっていうことで読むの楽しみです。続いては折原一さん、偉人たちの館、本屋大賞の超発掘部門っていうのに選ばれた作品っていうことで、それきっかけでねすごい気になってた作品で読んだんですけど、すごい面白かったです。こちらねすごい昔にね一冊紹介動画を出していて、昔なので内容をちょっとふわっとしてしまってるんですけど、すごい面白かったなっていうのはね覚えてますね。ミステリー小説的な描写も出てきたなっていうのを
なんとなく覚えてて、そういうところに付箋貼ってあるんですけど、これもね読み直したいです。で、今村彩さん、そして誰もいなくなる、これはあれです、タイトルの通り、そして誰もいなくなったのオマージュ作品、高校がね舞台なんですけど、そして誰もいなくなる的な展開になるミステリーですね。先ほど紹介した殺しの双曲線とかとね連続で読んだ記憶があって、すごくね面白かったです、その読み方で。隣が今村彩さん、ルームメイト、これはつんどくになっている作品で、そして誰もいなくなるが面白かったので、ルームメイトもね読みたいと思って購入しました。続いては高野和樹さん、ジェノサイドです。ジェノサイド、これねすごい昔に読んだんですけど、未だにすごい面白かったなって覚えてる作品で、これは本当にもう一気読み一気読み作品ですね。すごくスケールがでかい話で、ザエンタメみたいな、そういったね作品好きな方はぜひおすすめです。傭兵とか、あと科学者が出てくるんですけど、すごいね面白かったです。これどっちがね先に読んだか忘れてしまったんですけど、続いてね13階段、こちらも高野和明さん作品で、どっちかね先に読んですごいハマって、他の作品読んでみたいなと思って読んだ作品で、江戸川乱歩賞受賞作品になっています。第47回、江戸川乱歩賞受賞作ってなってて、すごい面白いです。付箋がたくさんついてます。高野和明さん作品って一気読みしちゃう率がすごく高い作家さんで、確かね脚本とかもね書かれている方なんですよね。これもねおすすめですね。真矢豊さんが2作並んでいて、こちらのねホタルはね読んでます。予想したその全てが覆る、この物語にあなたの心は耐えられますか。ちょっと怖い帯紹介文になっているんですけど、ちゃんとね耐えられました。ファイアフライ館っていう館が出てくる、そこで繰り広げられるミステリーっていう感じですね。館って聞いてピンとくる方とかはねすごく楽しめると思います。オカルトスポット探検サークルとかね、そんな感じです。で、メルカトル核語り機、これすごくね聞いたことあるなーって思って、読みたいなと思って購入したんですけど、まだ積んどくですね。シルクハットかぶってる教師すごいかっこいいなって思います。シリーズものになってると思うので、ちょっとずつね制覇していきたいです。で、続いて中町慎さんの模倣の殺意、こちら草原推理文庫の一冊で、これかなり前に読んだんですけど、すごくね面白かったです。確かねすごい前に書かれた作品なんですよね。後書きの部分に昭和46年2月に初めて書いた長編であるっていう風に書かれていますね。実際に作品として発表されたのはもう少し後かなっていう感じなんですけど、かなり昔の作品で、発掘されてスポットライトを浴びた作品というか、そんな感じでねたびたび話題になっている作品らしくて、隠れた名作系探してる方はぜひねおすすめしたいですね。同じく中町慎さんの典型の殺意です。読後もう一度このタイトルを見返してくださいとかね、かなり魅力的な帯紹介文になっていて、こちらまだ積読なんですけど、模倣の殺意面白かったので、こちらもねすごく読むの楽しみです。続いて佐々木まるみさん、雪の断章、今年いや去年の春ぐらいに読んだ作品で、北海道の札幌とかが舞台になっている作品なんですけど、北海道に行く機会があって、その旅先でちょっとずつ読んだっていう思い出の作品です。うまく言えないんですけど、すごくね文学色の強いミステリーだなって思ってたのをね覚えてます。そう、読み心地的な話ですね。そんな感じだなっていうのをすごく感じて、まあ、主人公少女なんですけど、孤児院のね少女 でその女の子がね成長していくっていう、その過程がね描かれるっていうような作品で、でもねミステリーっていうね風になっていて、あ、こういうミステリーもあるんだっていう新鮮な読み心地でした。他にもねたくさん作品書かれてるので、ちょっとね気になってますね。続いてが白平京さん、名探偵にバラを、上ぐちゃぐちゃってなってしまってるんですけど、もうタイトルがねかっこいいし、表紙のねこの感じもめちゃくちゃかっこいいなと思います。昔々それは悪い、とても悪い博士がいましたっていうね、ちょっとメルヘンチックな感じのあらすじ紹介みたく書かれているんですけど、いやもうこれがねもうぜひ読んでほしいです。白平京さん他にも、まあいいや、もう一冊積読になってる作品があるので、また後で登場すると思います。これもねおすすめです。続いて青崎優吾さん、体育館の殺人、館の殺人なんだけど体育館ということで、学校が舞台になっているミステリー、しかもね本格ミステリーみたいな感じです。実はこちらの作品、今読んでる作品で体育館が密室になるっていうね、すごくね面白い設定の作品です。主人公もねすごいアニメオタクみたいな、まあ、浦染天馬っていうね高校生なんですけど、なぜか学校の部室に住んでて、でめちゃくちゃ頭は良くて、ただアニメオタクでキャラが面白いですね。体育館の殺人、図書館の殺人ってなってて、
ちらも同じくその裏止め天魔シリーズですね。いくつかシリーズ作品あるんですけど、こちらのシリーズは体育館と図書館の2作品です。はい、続いては加納智子さん7つの子ですね。この表紙の世界観、これがね全部物語ってるっていう感じで、すごくね優しいミステリー小説です。短編集になってて、小タイトルもねスイカジュースの涙みたいな、そう可愛いというか優しいというか、そういったテイストのね作品になっていて、重いミステリーたくさん読んだ後にこちらの作品をちょっと挟みたいなみたいな、そういう時に読んでほしいなっていうか、かなり癒されると思います。続いてが北村香織さんの空飛ぶ馬。こちらはあれですね、日常の謎ミステリーの先駆けとなった作品と言われているような一冊で、まだ積読ですね。そう、日常の謎系のミステリー好きなので読んでみたいなと思っている作品で、続いてはこの列の最後、山口雅也さん、生ける屍の死ですね。定番作品としてすごく耳にすることが多いタイトルで、なんか特殊設定ミステリーの結構最初の方の作品、名作って言われているような作品で、これもねすごく気になってて購入した作品でした。草原推理文庫のおじさんマークがついてますね。帽子かぶっている横顔にハテナはね、おじさんマークって呼ばれてるんですけど、このマークがね入っているっていう、すごいですね。ゲルシカバナシ使いを見たいです。という感じで2段目を紹介してみました。2段目はね、なんかシリーズ作品がずらーっていうよりも、いろんなね作家さん、基本的には本格が多いかなって思うんですけど、本格が並んでいたり、あと社会派がね混じっていたりみたいな感じで、あとはね草原推理文庫がいくつかわーっていう感じで並んでますね。そう、この段で言うと百鬼夜行シリーズがねもっと欲しいなっていうか、もっと読んでいきたいなって思ってて、だから集めたいんですけど、ただ京極夏彦さん作品集めようって思ったら、もうここのね多分段が全部百鬼夜行シリーズみたいなもしかしたらねちょっと余るかもしれないんですけど、それぐらいね大変なことになると思うので、でもねいつかこの段全部京極夏彦さんっていうのをねやってみたいです。という感じで本棚紹介してきたんですけど、動画長くなりそうだなっていうのが編集する前からもうわかる感じになってきたので、一旦こちらの本棚紹介動画ここでね区切ろうと思います。綾津樹人さんの館シリーズから始まり、ずらーって紹介してきて、でこちらのね2段目、また講談社文庫ってバーって続いて、文春文庫とかね入って、最後草原推理文庫で終わるっていう、はい、この段までにしておこうと思います。まだねこちらの3段目4段目が引き換えているんですけど、これはまた次の動画で紹介していこうと思います。この作品気になりますとか、まだ積読とかもねたくさんあるんですけど、この作品読んだならこの作品もおすすめですみたいな作品ありましたらね、ぜひコメントで教えていただけると嬉しいです。今本棚をたくさん頑張って整理してて、新しくね撮影スポットを作りたいというか、こんな感じで綺麗に本棚をね並べて整理して、でちょっと撮影場所変えたいなと思っていて、今整理している途中なので暫定的な並びにはなると思うんですけど、本棚紹介もねしていこうと思いますので、これからも本棚紹介見たいよ、面白かったよっていうね感想コメント、リクエストコメントなどもぜひぜひお待ちしております。今回はねだいたい停止か登場してないんですけど、最後まで見てくださりありがとうございました。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ、ありがとうございました。